いいところに来たね。ちょうどあなたを探していたんだ。ウォーミングアップでもするか。経験値が稼げそうだ。砕け散れ。逃がすか。時間の無駄だ。消えろ。つまらない相手だな。消えろ。悪くない戦いだった。
俺の出番か。僕を信じてください。信じる。俺の出番か。さて、始めるか。トライトは、これで終わり。ケミ、行くの。この俺の手で殺す。トライトは、これで終わり。はぁ、はぁ、立てろ、一撃。俺を誰だと思ってる。俺の盾は絶対に破れない。
もっと強く。ハン！立てろ。いい。もうみんなを守ります。俺を誰だと思ってる。トライトはこれで終わり。剣、チャンスは一度きり。僕もやるときはやるんです。ちょうど暇だったんだ。僕の番だ。準備できたぞ。手入れをする必要がある。不満でもあるのか？ウフー！不満でもあるのか？
俺が力を貸してやる。順番に相手してやるよ。捕らえた。軽く一発。彼の時間だ。エッジマリ調子に乗りやがって。空中からの攻撃は効くだろう。どうだ。捕らえた。捕らえた。時間だ。そこだ。捕らえた。おい。やつだけに。一枚。僕の番だ。ちょうど暇だったんだ。準備できたぞ。
さっさと終わらせてやるよ。ウォーミングアップでもするか。ほら、懸命が聞こえるか。そこだ、懸命が聞こえるか。どこまでレベルが上がるか楽しみだ。懸命が聞こえるか。丸見えだ。獲物を発見。切り刻んで。避けれると思うの。こっちの番だ。どこまでレベルが上がるか楽しみだな。時間の無駄だ。逃がすか。俺が力を貸してやる。登場。避けれると思う。つまらない相手だ。消えろ。獲物を発見。シンドの一撃。クズのくせに。なかなかやるな。時間の無駄だ。まだまだだ。俺が力を貸してやる。送ってやる。こっちの番だ。避けれると思うな。体を休ませないと。クズのくせになかなかやるな。効かぬ。俺が力を貸してやる。つまらない相手だ。消えろ。遊びは。ここまでだ。もう死ぬ時間だ。雷鳴のごとく轟け。体を休ませないと。こんなミスをするなんて。
Thank you.
き合俺を誰だと思ってる。準備運動は終わりだ。粉々にしてあげる。慎重に。トライトはこれで終わり。行くよ。チャンスは一度きり。天空を裂く光。まず早く。俺を誰だと思ってる。俺の盾は絶
裂く光。行く。俺を誰だと思ってる。お前は俺の手のひらの上だ。僕を信じてください。
さあ俺の盾は絶対に破れない。俺の力一切粉々にしてあげる。慎重に。
一気に倒してしまいましょう。いつでも行けます。尽くしてやる。経験値が稼げそうだ。もらった。フレイムスペア。避けれると思う。時間の無駄だ。聞こえるか。月影を沈め。つまらない相手だ。消えろ。つまらない相手だ。
今日の
叩き潰してやる。
何がしたかったんだ、タンク。この行動に意味があるのか。満足しただろ。分かったから静かにしろ。お前の番なのは分かってるから、一体何をしたいのか理解できないんだが、とりあえずやってみな。経験値が稼げそうだ。雷鳴の鼓膜とどろけ。これで終わりだ。逃がすか。先行の一撃。雷鳴の鼓膜とどろけ。避けれると思う。雷鳴の鼓膜とどろけ。そこだ。遊びはここまでだ。つまらない相手だ。消えろ。避けれると思う。時間の無駄だ。消えろ。雷鳴の鼓膜とどろけ。雷鳴の鼓膜とどろけ。遊びはここまで。避けれると思う。悪くない戦いだった。貪欲の玉で敵の頭を叩き潰すのが正しい使い方だと思ってるのか。貪欲の玉を使ってモンスターを多く倒した影の兵士を2人発表する。影の魔法兵3号、あとアイアン。タンクは失格。残りは次の機会を狙うように。今度は貪欲の弾なしで狩りをしてみな。経験値が稼げそう。これで終わりだ。逃がすか。もらった。雷鳴の孤独とどろけ。砕け散れ。切り刻んでやる。避けれると思うな。
時間の無駄だ。懸命が聞こえるか。オラ、お前ら つまらない相手だ。消えろ。つまらない相手だ。結果が出たな。緊張してるのは俺もなんだけどね。一番多くモンスターを倒したのは影の魔法兵3号。ダーダーをこねるな。大きなモンスターを倒したからって一体なのは変わらないぞ、うん、盾みたいな装備が手に入ったらお前にやるからさ。それじゃあお祝いも兼ねて好きなだけ貪欲の玉を使わせてやるか。行くぞ。やるか。雷鳴の孤独轟け。避けれると思う。くらえ。逃がすか。時間の無駄だ。消えろ。雷鳴の孤独、とどろけ。これで終わりだ。つまらない相手だ。消えろ。避けれると思う。悪くない戦いだった。結果が出たな。ウォーミングアップでもするか。くらえ。
が聞こえるか。聞こえるか。賢明が聞こえるか。切り刻んでやる。賢明が聞こえるか。こっちの番だ。遊びはここまで。つまらない相手だ。消えろ。つまらない相手だ。さつきさん。あ、凛ちゃん久しぶり。お元気でしたか？もちろん元気よ。一緒にレイドに行くって言ってくださりありがとうございます。いいのよ、戦闘経験も積めるし。今日のレイドもうまくいきそう？はい、でもシュン君と隊長がいないレイドはまだ慣れなくて。きっと大丈夫よ。じゃあ入りましょう。はい、行きましょう。